はい、イズルです。多分この動画を撮ってる、動画を上げる頃には、一旦こっちを離れてると思うんだけど、一応次は静岡っていうふうに言ってたんだけど、一旦それは内定を応募辞退しまして、すごいメールでしれーっとね。やっぱり住み込みでさ、働きに行って家賃払うってありえないよね。で、プラスさ、その住み込みの寮の 借り上げた名義がさ、その雇用の会社なんだけど、その雇用の会社の名義で借り上げた部屋の敷金礼金を払うってありえないよね。っていう観点から、一応こっちでキープして、一番もう本当ダメだったらそこ行こうと思ってたけど、一応見つかったんで、キープしてたものを手放しました。おっす。なんでサイレントお祈りというよりかは、ちゃっかり事態だよね。どっちもどっちでいいんじゃないのって思う。だって、その断ることにさ、筋を通すとか、そんな精神とか労力使ったってさ、メリットないじゃん、企業は。企業だってそいつがいてもいなくてもどうでもいいんだからさ、いてもいなくてもどうでもいいやつが一生懸命、ね、内定もらって仕事が始まってさ、月給もらえるなんていうこともないのにさ、なんでそこにはね、筋とか、なんかね、労力尽くすんだろう。よくわかんない、俺は。とりあえず自分のメリットを最優先にした方がいい。だってそんな義理とか通したって、こっちが死ぬじゃん。なので、あとやっぱり正直まだお金が足りないので、出稼ぎ行ってきます。で、あとクラファンやっても、クラファン、来年ダメだったら、もうクラファンで通します。で、クラファンの前に、土地の検査をしてもらって、それでダメだったらクラファンを諦めるっていう段取りにしました。やっぱりずっと、とっとと結果は出して、蓋を開けて、どうなのかっていうのはとっとと見るべきだと思う。だから今までそういう部分で気を揉みすぎたっていうのと、その握ってる選択肢が、もしその選択肢がっていうのじゃなくて、その選択肢っていうなんか希望みたいなものを握ってるっていう状態が、自分にとっては安心できたっていう感じなとこがあったんで、もう、とりあえずもう、蓋開けてダメだったらダメで、また新しいものを手に入れに行くしかないので、そういうふうにやっていくっていうふうに、ようやく頭がそういうふうになってきました。来年こそは、ちょっと電気から引いて、ぶっ壊して、壁塗って、とかができたらいいなって感じです。で、あとはちょっと、屋根の中の、スズメバチの巣と床下の、キスズメバチかアシナガバチの巣をちょっと、来年、戻ってきたら本格的に除去します。今一個バルサン投げたんだけど、転がっちゃったから 多分ダメだと思う。バルサンってあれちゃんと直立で置かないとダメなもんなんだよね。ちょっと角度つけて上からぶら下げてやってたらさ、ガスだけ噴出しちゃって、中の薬を全然噴出しないでやってたから、終わっちゃったから、今日失敗したね。
まあいいや。とりあえず、今後の日程として、12月末まで長野の法人で野菜を切って、で、まあ長野のスキー場か、また岐阜のスキー場に行きます。っていう感じで、多分150万ギリギリたまんないぐらいと思います。やっぱり支出を抑えないとね、今はしごとか買わなくてよかったかもしれない。まあとにかく、辛抱。じゃあ。